どうも、ヌヌです。戦国無双4-2ですね、大樹の章、前回こちら天正神護の乱を進めまして、今回は小牧長久手の戦いに進みます。優しいモードでいきます。景勝、そして直江兼続の上杉主従は領土争いに勝利、北信濃の地と優勝真田幸村との出会いを得た。その後真田家は徳川に対抗するため上杉を頼る。景勝は真田の心中を許し、一転徳川と相対した。各地の大名が己の領土に執着する中、織田家臣羽柴秀吉が徐々に頭角を現す。信長の同盟者徳川家康も着実に勢力を拡大。天下の行く末は秀吉と家康の二人に委ねられた。信長の死から2年後、両者はついに激突。徳川と敵対していた上杉家は羽柴に味方する。羽柴陣営には以前刃を交えた強敵真田幸村の姿もあった。大樹の章、小牧長久手の戦い。嬉しいぞ幸村、共に戦うことができるとは。上杉は敵対した真田を許してくださいました。そのご恩生涯忘れませぬ。礼には及ばぬ。上杉は義士の味方だ。ん？そこの目つきの悪い青年、どうだ、お前も我らと語らないか。まさか俺のことか。あなたは秀吉様の信頼厚き石田三成殿では。これはしたり、あまりに寂しそうにしていたのでつい声をかけてしまった。俺は目つきが悪くも寂しそうにもしていない。むしろ貴様の主の方がポツンとしているのではないか。兼続、友を得たな。はい、それでは進めていきます。今回は選べるキャラクターが多いですね。そうだな、今回は直江兼続を使ってみますね。まあその前にちょっとよろず屋の方に行きます。兵法書をですね買っていきます。黄色がいっぱい欲しいんですけど、黄色が1個しか売ってない。技能習得で、そうですね、巻物落としやすくなる、これ欲しいですね。アーカーがこの辺を取っていきますかね。緑はいっぱいあるので緑は取っていきます。戻っちゃおうかな。で、緑が埋まりましたね。こちらが下側にも緑がありますね。これはどうしようかな。青が取れるといいかなと思ったんですけど、黄色がないですね。長久手兼続は、緑スタートなんですね。
ならちょっとこの辺取って、ここ取りたいですけど黄色がないので次取ることにします。武器をちょっと鍛えますね。とりあえずこれにして、あとは全部混ぜちゃいます。ありがとうございました。で今回は直江兼続でいきます。それでは行きたいと思います。ずっと膠着状態が続いとったが、徳川軍がついに動き出したで。半端な覚悟じゃ家康殿には勝てん。全軍総理の力で迎え撃て。私は火の道士をついに得ました。真田幸村、石田三成、素晴らしい男たちです。彼らを失うことは私の家、命。私はこれをゲットアクションしましたね。チャージ攻撃の段階が増えました。1、2、3、4、5。この戦での彼らの敗北は我らの敗北と心得ております。おお。出て。おお。さすが影勝様、目ざとい。中央砦を清掃、戦況は有利となりますな。開門。秀吉に挨拶させてもらおう。あれがいいのはかとない。相手に不足なし。はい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 。するためにですか。ならば戦場北で暴れるのがよろしい。家康め、今風に兵を回していたか。だが雪村ならばいいにも対抗できろ。家康、我らも兵を送ろう。そのまま残せばあれを滅する。開門。家康の盟友、織田信勝が小畑城から増援を。いかに雪村といえどこれを。そなたに加勢する。雪村がピンチみたいですね。小畑城の兵力は侮れません。すぐに制圧したいところですが。時を待て。さすが秀吉殿、将来をうまくまとめておる。前線を上げるのは厳しいか。はい、よいしょ。いやー、強いですね、この人。ご助力、感謝いたします。この幸運、いつか必ず。真田と上杉が E の奇襲を止めてくれたか。よし、次は我々の番だ。かかれ。将兵が無駄に散ってしまった。
しばらく兵は出さぬよ。死に対する反応も早い。この巨人を解いてる。なるほど、かの砦を落とせば三成を援護でき、なおかつ敵の攻撃が可能。あちらの砦に向かいます。そりゃ向かう前にちょっと経験値を。よし、行きます。次は
敵のわらわら感すごいな、この戦い。を倒しに。秀吉の自ら攻め寄せてきたか。最後の策に見せる時が来たよ。危ない。なれば果敢に戦う殿を攻め、秀吉様から引き離しましょう。維新が申し子の名に恥じぬか。向こうの者がいようとは。誰に挑むか、その意気合いをし。よし。こっちからだと行けるかな。勝利をつかむぞ。ええ、私の木のもと戦いましょう。俺も行こう。皆の力で家康を討つ。話さずとも心は一つ。羨ましい。
しいな、三成。ああ少しだけなら。秀吉殿の若き将たちにしてやられたな。この戦は我らの負け。全軍撤退せよ。秀吉様をここまで追い詰めるとは。徳川家康、やはり奴は危険だ。すごいこちら見てますね。我らの勝利ですな、影勝様。はい、というわけでクリアしました。あ、31まで上がったんですね。金継ぐはレベル7まで上がりました。直江金継ぐ、真田幸村。石田三成、我ら共に敵を打ち破り、義の勝利を手に入れん。鮮やかに咲きし義の花たちよ、わしは幹としてお前たちを咲き誇らせよ。はい、というわけで今回は小牧長久手の戦いをクリアいたしました。次回はこちらに進んでいきたいと思いますので、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。